AK パンチっていうアームです。これ何のアームかっていうと、バイブレーションするアームです。この細いボディに針を刺して引っ張るとお尻が揺れてブルルってバイブレーションするアームなんですよね。で、もともとバイブレーションプラグをカバーの中で使いたい、でも使えないじゃないですか。じゃあオフセットフックをつけれるワームで作ろうということで、ワームのバイブレーションです。カバーの中にバイブレーションを入れたことがないから、バスもあんまり見てないはずなんですよね。カバーの中でブルッと刺して食わせる AK パンチ。